皆さんとも実はつながりがある。ステファン・グラッペリですね。 ね、その人がよくやっていた曲で、私も大好きな Pick Yourself Up というジャズのスタンダードナンバーをお送りいたします。はい、あ、うん、何の話してんだろうと思って、ちょっと曲順が違ったので、なんでこの話してんだろうと思って、ピクヨーセルフアップという曲ですね、お送りいたします。Thank you.
ほどのファーストセットでも言ってた、オータムインどこどこ、どこかの秋ですが、言わずにやってみましょう。で、あの後で聞きます。